きますよ。10、9、8、7、7、最後はみんな仲良しの4人でした。皆さん今一度大きな拍手。皆さん最後までご覧いただきありがとうございました。ありがとうございました。さあ私たちと一緒にファンに試合を盛り上げていってください。よろしくお願いします。それでは以上 BB、ポリー、プレップ、そして東北楽天ゴールデンイーグルスよりクラッチでした。ありがとうございました。ありがとう。それではまたドームで会おうね。バイバイ。ありがとうございました。Galaxy Radio。はい、ということで皆さんにはマスコットステージを